これが老舗や。それ何？やべ、これ生地。これ生地なんや。25品目のいろいろとこう天然素材がいっぱい入ってます。わお。こんばんは、みゆみのはんなりみやこ TV。 どす二条駅、そう、JR の二条駅降りた目の前に、なんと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 めっちゃうまいたこ焼きがあるので、そちらをご紹介したいと思います。では宮の州続いて、きなはれ。二条駅のここよ、目の前で、もう雨でも冬でも夏でもこんな感じでね、外でも行けんのよこれで。このタコタコがマジでうまい。めっちゃメニューめっちゃあるので、私マスターに紹介してもらおうと思います。マスター言うて、はい、どういうこと？メニューの説明ですか？はい、メニューの説明は、はい、何にもついてない、塩だけで食べる。これ使かかってませんっていうのがこのマイコ。マイコ。エビの塩と抹茶の塩と、まあ、どっちかの塩で食べてもらう。なるほど。ネギとナスだけかな。で、ソースはここからで、普通のうちの特製ソース、ヒレの塩ソースはノーマルのソース。うん、で、その次にこれを基本として甘く辛い、アクセントのついた甘辛ソース。はい。で、あとは激辛ソースで、こっち来てヒリホホソース。ははは。この3つがたこ焼きっぽいソース。で、あとはここに京風だし醤油。これはだしの効いた、醤油で。ここからこんだけが、まあ、うちの、レギュラーメニュー。レギュラーメニュー。レギュラーメニュー。こっから向こうがこの特製や。醤油の変形。変形。これの変形や。これの変形で。変形がここや。醤油、明太子醤油、はは、味噌醤油、ポン酢、梅ソース。ここまでが醤油。なるほど。で、ネギ、塩タレ。これは塩や。さあ来てよ、ソーシャルディスタンス。オープニングたこ焼きカフェ。そして外は極寒の冬、そして私が持ってるのは極寒の生ビール。見てわかる、これ凍ってるの。そしてこれは私おなごの実をやろうと思ってます。酔うてます、酔うてますよ、そら飲んでるもん。では皆さんお疲れ様です。おなごの実、おなごの実完璧ですよ。お疲れ様です。たこ焼き、焼き焼き、完成。できると思ったらできる、できないと思ったらできない、できる。こうってくる。と思います。とか以外ないの？今よ、今なんか日本酒とかないの？あ、今だけある。今だけもらうわ、もらう、今だけもらう。
焼くよ。わお。それ何？焼くで。これ生地。これ生地なんや。25品目のいろいろとこう天然素材がいっぱい入ってます。わお。企業秘密。企業秘密やね、ほとんど全部は言えへんけど、うん、まあ、いろ何でも入ってる。わかめからパイナップルからいろいろ入ってます。パイナップル、すごい。アップルもバナナも入ってるよ。バナナ。バナナも入ってるし。美味しいのは知ってるけど、すごいことなってんねんね。そうやね、いろいろと25の食材が入ってる。はあ、すごい。これも。あの特別うち合わせてもらってる天かすで、イカの天かすと2種類入ってます。へえ。でこのまま置いといて5分ぐらいして裏側が焦げてきたらひっくり返します。なるほど。そう、裏がちゃんと固まってるとこうやって返すと返ります。裏が焼けてると返ります。ああ、ほんまや。裏が焼けてると返ります。あ、すごい。家で焼かはるとき、このひっくり返すタイミングが分からずに、ひっくり返すとぐちゃぐちゃに、ひっくり返らないね。まずひっくり返らないから結局ぐちゃぐちゃになっちゃうね。へえ、すごい。中毒性たこ焼きってあんまないからね。ここ中毒性たこ焼きやからね。真似できひんっていうのが分かった。このもうね、ここに来て食べて、そして持ち帰る人は持ち帰って、そして食べてもらったら、このやっぱ言うたら生地が多分ちゃうと思う。まさかチーズ入れてもいいよ、タコ入れてもいいよ、何入れてもいいよって言ってたこの生地。でも私的にはまあ持って帰ったことはないけど、さっきのなんか最後のこうブワッと揚げてくれたりとか、食べる前にこんなことする、焼く前にこんなことするとか、これは寒くても暑くてもほんまにほんまにうまい。そしてタコさん食べる、タコせん食べる、日本酒とともに。これ初めて食べる豚せん。何ちゃうのこれ。中に豚とニラが入ってます。へえ。豚とニラが入って、ごま油です。ネギとあとニンニク醤油かかってます。ニンニク醤油と豚、うん、豚とニラと、豚とニラと味付けはニンニク醤油。へえ。ごま油で焼いてるんで、これもすごいね、こだわってますよね。わあ。いただきます。はいよ。ありがとうございます。これ初めてだ、ほんまに。タコタコ来るけど初めて食べる。いただきます。
来たよ、これタコせん、初タコせん。もうね、タコタコ来たらたこ焼きばっかりやったけど、タコせん、豚せん、なんかもうあの祭りのイメージでタコせんのイメージだけど、豚せん、中にマスターのオリジナルが詰まってる。これすごいんじゃん。うん、甘いわ。うん、一言で言うなれば、高級焼肉の焼肉せんべい。そんな感じ。めっちゃうまい。うん、皆々様、ほんまに何度も言いますけども、ここのね、タコタコよ、もうぜひ来てみて、来て食べてみてください。安いしうまいし、オリジナリティバッチリ。そしてなんと言ってももうよそでは食べられない味が盛りだくさん。聞いてみてください。今日はミュウミュがお届けしました、あんなりミュウミュウ京都 TV。 ぜひぜひチャンネル登録してください。最後までご視聴ありがとうございました。酔っ払ってますけども、ありがとうございました。ぜひチャンネル登録お願いします。ありがとうございました。